おはようございます。名古屋ドーム前です。名古屋ウィメンズマラソンを明日に控えて、なんか電気できなくなってますね。こっちから行っていいのかな。警備の方がいます。マラソンの関係でいろいろ警備してるのかもしれない。通り抜けできないって書いてますね。なので今日はこちらは通りません。明日のマラソンに備えて納品とかされてる人が結構いるみたいですね。ちょっとこっちは通れないので大回りしていきます。名古屋ドーム前矢田駅に大回りしてきました。ゆとりトラインの駅です。このようにマラソンフェスティバルの道路標識が名古屋ドームの周りにの至るところに設置してあります。ちょっと大回りする方を逆にしてしまったのでものすごく大回りになってしまいました。明日はもっと近道へ行きたいと思います。大回りした動画は省略させていただきます。ちょっとでも通れないかもしれないですね。この建物が何か使えているのと書いてあります。明日もできればマラソンが何時から始まるか分かりませんが撮影に行きたいと思っています。なんかバレたがやつしますね。もうこれ至るところに三菱グループの合流があって移動するのが大変ですね。この道は多分明日は閉鎖されると思われます。ここが多分スタートラインになると思われます。着々と準備が進められております。関係者スタッフ様が仕事を頑張っておられます。お疲れ様です。朝早くから、朝早くといっても今現在朝9時です。先週と違ってちょっと出入りができなくなっております。仕事の準備の邪魔をするのは嫌なので外からの眺めになります。
構いろいろやってますね。東海テレビが明日の撮影の予行練習をしているようでした。いや、上からも撮影しています。誰か有名人でも現れるんでしょうか。それとも誰か有名人が現れるとしか思えないような雰囲気なんですが、バンテリンドームの上の方まで上がってきた。出入り禁止にされてるわけではないみたいですが、まあでも関係者ですね、きっと。行かない方がいいですね。不審者扱いされるのも尺なので。待ってるのか、行列ができています。